んにちは。健康医学院の新作と申します。今日はね、一つの気候工法、気候の練習方法をですね、ちょっと皆さんに紹介したいと思います。この方法はですね、体の真ん中、この小脈という脈を、通すという、皆さんご存知だと思いますけどね、この、中国医学の中で、経絡という、主な経絡は、12本、体でね、内臓から外側へとつないでいる、エネルギー の通路ですね。12本以外は気経8脈という8本、ちょっと中はね、1本は体の真ん中で流している小脈という、衝撃の小ですね、小脈ですね。それじゃあ、西洋の方はですね、ちょっと生えてるはこの中脈という、くっつけてみて真ん中の脈ですね、この、チャクラ、皆さんよく聞いてると思いますけど、真ん中の脈は中脈。中脈はね、ちょっと頭まで行きますけど、小脈は胸までですね。だからこの中脈でも小脈でも、この脈を流せばね、元気になります。この動作がね、気候の中一つの、とても有効な動作で、やると首、肩、背中、腰などの痛みの改善で解消できます。それから内臓ですね。内臓、肺臓、心臓、胃とか腸とか、いろいろ内臓にもいい効果があります。だから体疲れやすい方ですね。それから体力を増強したい方、ぜひこの動作を、やってください。動作としてはね、難しくないけど、ちょっと私をまず説明します。まず手肺と手肺ですね、合わせて、できれば腕と腕を合わせ、胸のところね、この感じで頭の上に上がって、上がったところがね、手をこの感じで曲げ、回すでね、それではこうもっと回して、もう一度手肺と手肺ぐーっと伸びるんですね。伸びて、それから手を両側を下ろすという、この動作です。こちらね、こっちを上に行くと気が進むというの、頭のこの手を変えてね、この方向になると吐く、下ろした時は自然呼吸でね、体を全部伸ばします。そうするとね、体良くないところ、猫背などでも効果ありますけどね、これで、1回はね、10回から、20回ぐらい、やる、1日は何回分けてもいいですけど、体はものなくなる、特にの肺機能ですね、心臓に対してもとてもいい効果があります、ね、それじゃあ、私と一緒にやりましょう。どうぞ、よろしければ座ってもいいし、立ててもいいですよね。はい、手肺と手肺を合わせて、こんな感じで、はい、上に伸ばして、頭の上になると、手を回して、はい、もう一回手肺と手肺を合わせて、伸びる。はい、下下ろします。ちょっと呼吸を合わせてね、これで上に行くときは吸って、はい、吐いて、はい、下を下ろして、その時は自然呼吸でいいですからね、こんな感じで、はい、吸って、吐いて、
この動作はですね、やると体もとても楽になります。呼吸も楽になります。体は元気になりますよね。特に今背中の猫背とかね、体姿勢あまり良くない方もぜひやってください。それもう一つは、いつも座っている方でもこの動作をやればね、体に対してとてもいい効果があるということで、ね、ぜひ皆さんやってください。前回の動画ですね、のうちの学院の一つの講座、1月から2月、3月、1ヶ月、1日ですよね、新規術の講座をちょっと皆さん紹介しました。もしお興味がある方ね、ホームページでも前回の動画もご覧になっていただければありがたいですけど、それじゃあまた次回の動画で会いましょう。はい、さようなら、バイバイ。